リットちゃん、お帰りなさい。もうお父様への報告は済んだの？はい、おかげさま。今回の件を伝えたところ、すぐに破談に、あんなものと縁故を結んでは持参金どころか、逆、そうね、ほんとドロテアも先生も、そうそう、私のグリットちゃんを渡すわけないでしょ。え、はあ、いつの間に私はドロテアのものになったのでしょう。あ、ドロテア、この流れで渡すのもなんですが、よかっ、あら、指輪？ま、グリットちゃんったら、あなたの申し出、喜んでお受けします。これからもずっと一緒に。からかわないでください、ドロテア。そんなつもりで渡したわけでは。あなたにお礼をしたいと思ったの。とにかく私の持ち物、同じような指輪の一つや、クリットちゃんならこの指輪は一旦先生に預けましょう。私もつけるし、たまにはおしゃれもしなくて。ドロテアにあげたものですから好きにしてもらっていいですが